桐金師というすごい職業の方をご紹介して、桐金師、もう漢字で書くと難しいんですけど、仏教が伝わった時から存在している装飾美術ですね。日本でも珍しい、大阪にいらっしゃるということで、私、飛んでまいりました。さあ、というわけで扉の向こうには、職人さんがいらっしゃいます。ご紹介したいと思います。失礼します。はい、どうもこんにちは。桐金師の池田さんです。本当にどっから説明していいかって思いますけど、多分皆さんも知らず知らずに見てますよね。お寺さんとかで。そうですね。仏像仏画に施される。そうですよね。だから仏教伝来とともに日本に来たわけですよね。はい、そうです。昔仏像って金ピカなんですよね、本来は。極彩色だったり、ね、はい、それを作られるのが桐金師さんでもあるわけですよね。はい、仏様の衣を飾りする荘厳といって、荘厳というのがあるんですよね。はい、五荘厳なんですけど、その仏教とともに伝わってきて、平安鎌倉時代に一番高度な技術になって隆盛期を、平安鎌倉ですか。はい、仏教美術が盛んになる時代なので、一回隆盛期を迎えるんですけど、仏教美術が衰退してしまったり、金泥技法っていう絵の具でもう描いてしまうのとか、もう技術が高度すぎる、コストがかかりすぎるっていうので、だんだん桐金師もいなくなっていなくなったんです。絶滅危惧から流しちゃったわけですね。もう細々と忘れ去られそうになるんですけど、東西本願寺の御絵像っていうものに本尊みたいな、はい、それに施していくことで、その末裔の方が細々と守ってこられて、末裔の方が人間国宝になったりして、で3人目の人間国宝エリサヨコさんですね、はい、が、工芸の世界とかいろんなところに広げていくことで、仏様以外で、はい、建築物とか、はい、そうですよね。それでやっと日の目がまた、あとこれは何じゃと、ただもんじゃないと、この仕事してるのはということで、桐金師というのがまた注目され出すんですけど、それで本来ですね、皆さんよく観光とかでお寺行くと茶色くなった仏像というのをよく見ると思うんですけど、本来こういう絢爛豪華な鮮やかなものなんですよね。初めはそう最初はこれなんですよ。これを今まさに池田さんやろうとしてるんですか。やったんですか。これ彩色も私がさせていただいて、これそうですね。これ、はい、でもうだいぶ入ってきたところ。まだ途中ですか。これちょっとよく見る朝のはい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 、それの途中みたいな。どうしても風化すると取れちゃうんですよね。はい、あとお線香とかですすになってすすでかぶってしまうんですね。本来はこういう鮮やかな 4K、8K の世界になるわけです。すごいわ。これまだ途中ですよ。僕らで言うとレコーディングの途中ですから、あんまり紹介できないの。それを今日は特別にこうやってまじまじと見ますけど、やっぱ仏教っていうのはインドから来たんだなっていうのは改めて分かりますよね。この色使い、最初見た人はびっくりしたでしょうね。もうこれは日本にはなかったわけですから。はい、で今は日本にしかないんですよ。そうなんですか。おそらく中国ではもうインドとかにはないんですか。これ作品はありますけど、それを桐金師は多分日本と師匠からは聞いてます。そうなんですか。じゃあ今桐金師さんは日本には何名いらっしゃるんですか。桐金師としてこのなりわいをやってはる人はもう20人いるかな。20人いるからね。本当に希少価値じゃないですか。すっごい。自分で決めないから1日何時間やろうとか。ダメな日もあります。分かる。そのダメな日ってやっぱ分かります。僕もそれなんとなくものを作る人ってそうじゃないですか。やっぱり今日は乗らないとか、もう乗った時はガーっていきますけど、あれって何なんでしょうね。本当にエンジンかかったらすごいんですけど、かかるまでが遅かったりね。あれは何なんでしょうね。でも最終的にはその池田さんの頭の中にはもう最終形態ができて、ゴールが見えてるわけですから、そしたら皆さんがお喜びになるっていうのが分かってある、ハッピーになるっていうのが分かってるから続けられるんでしょうね。そうですね、やっぱりこの完成があるんですよ、文様って。いや、そうなんですよ。この完成が設計図はないのに完成がもう頭の中にあるんです、池田さんの中に。この埋め尽くされた状態の美しさっていうか。分かる。これをね、これ全部手作業ですよ、本当に。そうです。これ機械じゃないんですよ。しかも
一本一本糸ですからね、これもそうですよね。はい、平安鎌倉時代の一番技術が高かった頃はおそらくこのぐらいの。やっぱこれこう考えてみると数学的な感じしますよね。そうなんですよ。やっぱインドって感じしますよね。そう数学ですよね。だと思います。これがしっかり頭の中にないと図ができない。この辺なんかはもう日本に入ってきて日本人が発展させたんじゃないかっていう。そうか、日本人のこれ万字になってるんですよ。万字だ、本当だ、すごい。日本人ってこう取り入れてからまた発アレ展させていくンジしていくんですよね。うまいですもんね。さて、切金師の切金というのはどういうことか。要するに糸は分かるんですよ。一枚の一本のじゃないんですよね。はい、焼き合わせた金箔を切らないと、そうですよね。厚みを重ねるわけですよね。切れないので、何本普通重ねるんですか。4枚から6枚、まず、1枚の状態、これが普通に販売されてる状態ですね。はい。うわ、これで販売されてるんですか。これ10枚、この状態で10枚入りとか100枚とかで。どこに売ってるんですか。金沢とかだと箔屋さんっていうのが、箔屋さん、金箔の箔ですね。はい、生産されてる。そこでこれを頼めば出来上がるってくるんですね。やっちゃなんか来た。ピンセットって言っちゃダメですね。これなんていうのこれ。白バサミです。白バサミですね。静電気が起きてしまうので、竹で。金属はダメなんだ。金属ですからね。そうか、金だからダメなんだ。電気を通さないやつ。竹でやんないと多分。うわ、それめくると、うわ、箔が出た。これ本物ですよね。しかも1号箔です。1号箔って言うんですね。これをまた、はい、これ本当は1枚では持てないんですけど。そりゃそうですよね。うわ、繊細や。いや何知りません。切りますよ俺。ちょっと体験して。いや、これちょっと待って、ものすっごい薄いにも程があるって感じ。薄さにも1万分の1ミリです。1万分の1ミリで、この竹がまたよくできてるんで、先になればなるほど。これも職人さんがですよね。そうしないとこの細さにならないんですよ。つかめないんですよこれ。多分挟めました。うわ、これほら、ごめん、今俺鼻息ですよね。池田さん、俺どうしよう。今鼻息やな、大ちゃん。ちょっと待って、風邪いかんのですかこれ。これどうしよう。マスクするわ。マスクします。大丈夫です。これそんな風邪でもいっちゃうわけですか。そうですそうです。びっくりやね。これを重ねていくわけでしょ。金ですもんね、これ考えてる。そうです。もう微量の銅と銀は入ってるんですけど、0.0%。だから仏様やから一番いいものを使うっていう発想ですよね。最上級の地球上にあるもので。はい。でこれでは切れませんので、切れないんですよね。焼き合わせるんですよ。うわ、炭使います。備長炭なんですけど、高温を長時間保たないといけないですね。備長炭じゃないとダメなの。はい。まあ一番いいとされています。やっぱりそれはもう焼き鳥も屋さんもそうですよ。備長炭って書いてありますもんね。やっぱこの綺麗に整ってて、その芯まで。さて、この備長炭を本当はキンキンに熱くして焼くわけでしょこれ。真っ赤にこうしてこれもね。はい。それにこうちょっと灰をかけて温度調節するんですけど、これでさっきの今からさっきの1枚の金箔をまず紙と一緒に運びます。はい。で1枚置いて、これは準備段階なんですけど、はい。合わせ箔。うわ、合わせてる。2枚の状態の合わせ箔をまずスタンバイさせます。これピシッと四隅合わせなきゃいけないじゃないですか。そうです。これ難しくないですか。そうです。うわ、それを4回か5回6回ぐらいやっちゃうんです。はい、そうです。さらっとやってますけど。さらっとやってますよね。絶対難しいやつじゃんこれ。はあ。でそれを2枚いっぺんまず2枚なった。でここに乗っけるんだ。これ砂かぶりに、熱をこう炙るように通して。なんで熱を入れるんですか。
これでひっつきます。ああ、そういうことか、はい、よく考えましたよね。その時代これしかダメなんでしょうね。備長炭とこの砂も大事なんでしょうけど、それで持ってた方とこう交代して下半分にまたやだ。そうです。それを繰り返します。繰り返してるわこれ。これが2枚なので3枚4枚。これ別に海苔をペロペロやってるわけじゃないですよ本当に。海苔を炙るようにって先生はやっぱり海苔を炙るようにと言われてなるほど。まだ2枚の状態で3枚4枚と繰り返します。これを繰り返しちゃうんですね。はい、これが白焼きという白焼き下準備ですね。まだ下準備です。はい、そうです。で白焼きができたらこちらこれも4枚ですか。もらったんですね。4枚きれいに切ってますね。要するに、はい、これを切っていくわけですか。そうです。これ黙ってこう。この竹と竹のこう削って竹とですね。刃を出していきます。自分で削って。これも竹じゃないとダメ。当たり前ですね。静電気が。電気ですからね。電気出しちゃいますから。いやちょっと待ってください。ちょっと待ってください。何ミリいや見えない。うわ切れてる。いやちょっと待って、メモリも何もないじゃないですか。そうです。物差しは使えないので。同じ太さに切らない。それは細さが分かってるわけですよね。今はまあちょっと適当に。いやこれもう糸になりました。禁止に。そうです。できました。これで、はい、1、2、3、4、5。うわ細かい糸だよこれ。分かる？どれだけ大変なことか。すっごいとしか言いようがない言葉が。これが接着剤で。接着剤も独特なんでしょうって。三河とふのりを。三河とふのりの調合がまたあるんでしょうね。だからね。はい炊きます。炊くんですって。筆ですね。これどうするんでしょう。ちょっと口に含みました。おっと一本取れた。切るのも自分で切るんですね。ピチって筆で切るんですね。すごい。一点集中しなきゃいけないじゃないですか。もう全て体全体がもうぐーっと集中していくわけじゃないですか。僕らの音楽で例えるのもなんですけど、なんとなく僕も分かるその気持ち。人に説明はなかなかできないんですけど、集中力高めていってストンって出していく、放出していくっていう、それが多分これに現れてるんだと思いますよ。大きなやつあるじゃないですか。奈良とかにも京都とかにも。あれってやっぱものすごかったんですよね当時。そうですね。ものすごい発色してたんですよね。ねえ、桐梶さんもやってたわけですよね。でもちっちゃい仏像もあるじゃないですか。あれも桐梶さんがあの頃ってメガネ、虫メガネじゃないけど、そういうスコープがあんまないです。ないです。しかも自然光ですよね。明かりもないですから、すごい技術ですよね。昔の人はすごすぎて。いやでも今こうやって受け継がれていってるっていうのはすごいなと思います。じゃあやってみましょうか。どうぞ。誰がですか？僕がですか？何を言ってるんですか？ちゃんと筆も新しいの。いただきますって言っちゃうじゃないですか。言っちゃうじゃないですか。喋らないです。鼻息とかしない方がいいから。ね。切るのもやります。切るからやるの。まずなんかどっかつけましたよね。つけないこの辺で遊ぶ。はい。まあできませんよね。できません。でもこれつまむの上げるだけでも教えてください。そういう方のために。はい。びっくりした。俺がやる。こんな本物やんこれ。そういう方のために針文様というものがございまして。ああよかった。うわ
丸切りとか鳩目抜きとかでこういうもので抜いた型なんですけど、はいはいはい、パッとね。それがこういうところに本当だ、使われております。ここですね。はい、それはもう筆一本でできますので。池田さん、呼吸が浅くないですかね絶対にこれ無理ですよ、普通の人は。ちょっと待って、びっくりしたわ今。普通に呼吸する。うわー、そこにつけていくの。これをちょいと取って。うわ、綺麗に入った。いや、これね、簡単に言ってますけど、ちょっと待ってくださいよ。このぐらいですか。丸を全体に締めるぐらいにして。これ何本ってあるんですか。いや、もうちゃんとこれ剥がれてる。これでこんな細かいのも生まれて初めてかもしれない。ギターの一弦を変えるのとわけは違う。ここですよね。はい、難しい、難しい、外れた。これ中心が外れるじゃないですか。ちょいとちょいとちょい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 、これちょっと失敗しました。いや、これね、ちょっと池田さんね、無理。俺私も初めてお仕事をお手伝いしたのが迎賓館だったんですけど。迎賓館が初めてなんですか。あそこが京都の。はい、その時にやっぱり針文様からやらせていただきましたね。これも全部貼っていってるんですよ。はい、1枚ずつ金糸をこうやってこれ書いてるんじゃないんですよ。いや、ちょっとこう軽いめまいを覚えましたね。こういうお仕事があるんだと。すごいですね、本当に。そんな人が私のファンであったというのは本当にありがたいことでございます。でもなぜ桐金師になろうと思ったんですか。大学時代に海老佐代子先生が学校、大学の時に海老先生にお会いして、先生の人柄と作品にまず惚れ込んで、一生懸命やっていたら迎賓館の手伝ってもらえないかって言ってもらえて、やっぱりその出会いが先生じゃなかったらやってなかったかもしれない。でもそれはね、偶然じゃないと思う。必然だと思う。今考えたらやっぱ会うべきして海老さんに会って、池田さんが今こうやって未来に向けてやってるんだと。これすごいな。絶対先生が見たらこの人はダメだと、筋がないって言われるんですよね、絶対。意外となんかそういう泣きながらやってる人の方がそうなの。うまくいったり。いや、でも本当に不思議な力が出るんだと思います。僕昔と変わんないわけでしょ。何も変わってないことをやっていくという、これはすっごいよ。これはまだ完成でいうとまだどのくらいなんですか。でももう8割ぐらい。これで8割ますかね。ちゃんと後ろにもね、はい、普段見えないかもしれないじゃないですか。そうです。仏様なんで四方正面っていう考え方なんですよね。後ろでも手を抜かずに、後ろでも手を抜くなと。はい、いやー、刺さりますね、俺のこれ今すぐ手抜くからね、俺。また作業中なのがあるんですか、これ。ゼロから自分で書いてるので。オリジナルね。はい、日本画もずっとやってきてたので、本来仏像を軸に切り兼ねてやっていくんですけども、こっちでの表現もやっぱりさっきの顔料をね使って下地を作って色を塗った上、最終段階で切り兼ね、これも切り兼ねようにしてるんですけども、これもすごいですね。構図とかデザインとかそういうのも全部計算してやっていくわけでしょ。はい、もう描きたいように、やっぱり本来切り兼ねは仏像仏画に使われるものなので、何でもかんでもに自分の作品だからといってやるのもという思いがあって、自分の仏を描いてみようかなっていうのが。もう池田さんなりの仏をここに表していくっていうのが、これ今からまた新しい池田さんのお仕事でもあるわけですよね。はい、切り兼ねと日本画をこう両方やっていきたいのがあって、美術に持っていってるっていうところがやっぱり新しいですよね。植物の写生を元にして、昔からこういうオリジナルな文様は描いていて、こうやっぱり植物から発せられる木みたいなのをやっぱりあるんですね。こうなんか自然と
切り金と合わさる時があって、じゃあもうそれを絵に込めたらどうだろうと。今後なんかこう個展とか開いたりしないんですか？来年個展するんですよ。やっぱりした方がいいですよ。結構溜まったんで。作品溜まってきたのね。はい、やっぱりぜひやってくださいよ。皆さん多分それで切り金師というアプローチの仕方をぜひともね、一人でも多くの人に伝えてください。やるんですね。やっとやります。もう何十年もやられてるわけですよ。だから十数年です。10年ぐらい。僕10年で十何年でここまで来れるってすごくないですか？やっぱまだまだ自分でも思ってるんですよね。でも個展を開こうとしたらまたさらにこう意欲が上がってきますよ。モチベーションがいいじゃないですか。発表しないとそうですよ。ダメだなって。絶対そうですよ。僕らもやっぱ音楽作るだけやって作ってそれをライブでやるっていうのがどんどんスキルアップしていきますから、同じだと思います。ぜひ一人でも多くの人に池田さんの作品を見ていただいて、ほーってやってほーってこうやつほーこうで後ろにやっていくんでほーってやつ。はいありがとうございました。切り金っていうのは特別なものだと思っていて、単なる技法ではないと、人々がこう手を合わせる対象に施してきたもので、信仰がこう裏付けされて伝わってきたもの、先人の切り金師たちが大事に守り伝えで、仏教とともに大事に伝わってきたもの、そして先生が伝えてくれたもので、私もこう学生に伝えたりとか、切り金がこのまま途絶えないようにするにはいろんなところに広まらないとはいけないけれども、やっぱり単なるものじゃないよっていう、本当そういう特別な技法であるっていうこともそれをずっと変わらないんですもんね。変わらないものを伝えてるんですもんね。いったらいいなと思います。素敵な話ありがとうございました。本当にこういうアホなことをやってる人がいるんですよ。どう思いますか？こういうの。いやでもチャゲさんのこの色彩感覚を狙わずにやってたらすごいなと思って。狙ってない。すごいなと思って。そうですか？それプロから言われたらこんなもんで、なんかそのカレンダーのとかもすごいなんかチャゲさんの見てきたものが世界がわかるみたいな。いや嬉しいこと初めて言われてこれですよ。背中までね。ありがとうございます。そのまま変わらずにいてください。はい、もう下手に上手くなろうと思ってないですから、僕はこれに関しては本当にダメです。いやギターは上手くなりたいですよ。褒められた、はい、並べちゃいけない。